続きまして第3試合タッグマッチ30分一本勝負を行います。青コーナーより8カズマザバーニング選手の入場です。続きまして赤コーナーよりランバージャック木本亮太選手の入場です。すごい格好ですね。第3試合タッグマッチ30分一本勝負を行います。アンコーナー RAW 所属カズマザーバーリング、カズマザーバーリング、同じくアンコーナーハッチー準備選手ハッチ、アンコーナー EWA木本亮太、お疲れ様です。木本亮太、赤コーナーワリオじゃないよナンバーチャンピオン、おっと、大人に突っかけましたね。始まりましたね。いや、いきなり突っかけましたね。あ、橋本さん、よろしくお願いします。どうも、通りすがりの亮太、橋本です。どうも、こんにちは。おっと、なんか低かったですけどね。場外お気をつけください。お気をつけください。さあ場外、お下がりください。おっと、これはちょっと強烈な音しましたけど、秘物は破損しないでください。選手より備品大丈夫でしょうか。備品大丈夫でしょうか。備品の心配お願いします。選手は心配しちゃいません。そうですね、鍛えてますから。はい、大丈夫ですか。はい、あ、ランバー選手脱ぎましたね。さっきので良かったと思うんですよね、個人的には。あれスーパーバリオですよね。そうですね、さっきワリオ的な感覚だったと思いますけど、びっくりしましたね。そうですね、見たことない色のワリオだったんで。おっと、コーナーに飛ばせ。いやー、ウェイトありますから厳しいですね。お腹周りが120cmあるっていう。なるほど、パンプアップしましたね。いやこれですね、ランバー選手の T シャツなんですけど、はい、レッドアイドルの、はい、オシリスっていう、あー、なるほど、それの T シャツでギョイティって言います。あ、ギョイティ、はい、あー、なるほど、マジでしょ。ギョイが足りなかったんですね、今ね。そうですね。全然関係ないんですけど、ランバー選手ですね、はい、冬に赤コーナーでちょっと遭遇したことがありまして。そうですね、はい、挨拶をしたというのがありますね、はい、最近。コーナー飛ばしましたよ。飛ばしました。あーっと、あーっと、あーっと、打点が高いですね。そうですね、加藤選手は跳躍力があるんで、本当、力道館でしょうか。韓国っていうのもちょっとつながりありますからね。確実に力道館ですよね。そうですね、はい、次はちょっとが出るんですけどね。はい、やっぱパワーは違いますね。いいですね、初選手。いいプレーですね。先日の新規マンファーストリングで、はい、
海田道場の梶智松選手、梶選手で戦いました。超有名なプロ選手ですね。なかなかいい戦いだったんじゃないかなっていう、本人の、随分と経験になったようですからね。いい音しますね。八選手のチョップは痛いですね。最後気持ち入ってますね、それとも。さっきからみんなチョップしますね。そうですね、怖いですね。痛いから嫌ですね。厳しい、いい蹴りですね。先ほどじゃなんかちょっと打撃軽いところあったんですけどね、今日思いっきり打ってますから、今受ける取りたくないですから。そうですね、さあ、ご覧ください。やっぱパワー違います。そうですね、違いますね。倒れないですね、日本選手。倒れませんよ。何ですか。さあ次どうか。さすが、パワー違いますね。違いますね。倒しきれないですね。体重が2、30キロありますからね。そうか、それはちょっと大きいですね。あーっと、最後顎もろ入りました。ちょっと厳しいですね。おっと、Tシャツ脱ぎましたよ。おっと、魚員はどうした。魚員は素晴らしいお腹してますね。あー、厳しい。今痛いですね。重い。そしておっと、2番出した。厳しい。どうか。すごいですね。ちょっと迫力違いますね。さあ、4名やランバジャック選手ですね。はい、必殺技がジャック気持ちというのがあります。なんですか、それは。あとでまあ出し入れると思うんですけどね。ああ、見てみたいですね。ジェイ、あと、ひどいですね。ひどくってますよ。おっと、ひどいですよね。これはちょっとひどいですね。惜しくですね。アイドルとしては思えない暴挙ですね。ちょっとこんなにラフな感じなんですね。そうで、あ、言い忘れました。はい、レフェリー、瀬戸和馬さんですね。はい、さっきのレフェリーですか。そうですね、はい、瀬戸さんです。うちの高一くんですね。あ、なるほど、はい、そうですね、はい。腰を思いっきり蹴りつけましたね。痛いですね、あれは。なんか悪いことあったんですかね。そうですね、木本もちょっと来ますか。お、ジャック・ヒルズやりますか。やんねえよ。やんねえよ。やんねえよ。下げてましたよ。まだ取ってあるんですかね。はい。おっと、これはこの体勢でまさかオールアップです。あ、これはあ、これはあ、これはあ、逆に調子が。でも、ここで割れないの。やりまいです。痛いんですよ、オールアップ。いやー、あの重さでやられたらちょっと投げ違いますね。はい、いいよ。落としがジャックですね。正面から今の技を出してきますね。多彩ですね、ラバラック選手。あんなお腹なのに動きますね。はい、太りたくなる感じですかね。腹の話するなと思ってましたね。動きに出るって感じですか。なるほど。おっと、髪を動きだ。今独特な振り抜けがあるんですね。そうですね、多分相手も今何か別のものを狙ったんでしょうね。お互い読み間違えた。出ましたよ、バーニング。バーニング締めますよね。そういえばエリミンさんともうほぼカップル状態ですからね。そうですね、アザマ選手は僕の、そうですね、ちょっと僕の言えないやつですね。すいません、ちょっと言葉詰まっちゃった。思いっきり振ってきましたね。振りましたね。いや、これコーナーぶつかると本当に痛いですからね。はい、さあもう一度、もう一度ですか。もう一度やるんですかね。さあ振りますね。なんか新しいですね、これ。だから、ジャックマン選手、まあ、普段は RAW は畳でやってるんで、リングがないんで、はい、使い方がちょっと変わってるかもしれないですね。はい、さあ、思いっきり振った。三発目ですね。やっぱり背中は思いっきりやってますね。おっと、ドロップキック。これは高すぎますね。そうですね。ただ、シングルレッグになっちゃいました。おっと、残念でしょ。ラーガーさんはちょっと今、迷いましたね。そうですね。一瞬迷った隙にやってましたね。挟まりました、挟まりました。おっと、おめ二人ですよ。さあ、ダブルの攻撃、何をするか。よく切りを切りましたね。おお、両方蹴っていった。今、1回転しましたよ。いやー、カズマ選手
チーム、バーニングしてるんじゃないですか。びっくりしましたね。素晴らしいですね。さあ、気合入りました。バーニングしろ。さあ、何を出すか。おっと、どうしました。おっと、どうしました。なんか逆側から新しいボディスラムさんの、はい、バーニング。バーニングエルボー。皆様、これがバーニングエルボーです。業界一しびれない技ですね、はい、バーニングしました。後付けバーニングですよ。後付けバーニングですよ。なんで、なんで逆コーナー上がれ。逆コーナー上がったんですよ。なんか、お前攻撃しろ、お前。さあ、不思議な、不思議な、不思議な状況ですね。ランマーさんも、ランマーさんもびっくりして手出せないでしょ。どういうことでしょうか。ダメやつですね。やばいやつですね。私もそう思いますよ。まあ、なかなか新しい展開を。やばいっすね。いや、見たことないプロレスが。あと、高口、これ結構厳しいんですか、高口入ると。バカタレですよ。厳しい。これは、本当の意味でのバカタレが発生ですね。いやー、気づく間に8分経っちゃいましたね。おなるほど。5分経過を言い忘れている。なるほど。ハンドル、ハンドル、ハンドル、ハンドル。そもそもですが、8分経過しか4分経過。8分経過でございます。はい。さあ、ラリアット。ラリアットですね。私的にはジャック・ギロチやってほしいですけどね。僕も見たいですね、そのスロープで。はい。どうしたんでしょう。会場の方もそれ待ってる方いらっしゃると思うんですけどね。あっと、キッカー。しかし、片足しか当たらなかったですね。ちょっと浅かったですね。これ、今回5発目ですね。5発目数えてたんですね。はい。びっくりしました。いや、ちょっと脱水かもしれないですね。お飲まれるかもしれません。6発目ですよ。なるほど。今のは普通のドローンキックします。そうですね。3発目ということで。はい。さあ、ここで、ハチにタッチですね。おっと、リキドザンスタ。さあ、リキドザンスタイル、ハチ。さあ、ハチ選手ですね。はい。意外にアメプロとかにも精通しててですね。おお、なるほど。なりたいですから、ケインみたいになりたい。なかなかないかもしれない。おお、これは、これはアメプロで言うと、バウンスですね。ハチを縦に振って、真横から当たるという。受け身も取りづらいですし、はい、衝撃見えないんで気持ちいいですね。私も北海道でヒデ選手がこれ使いましたね。パウンスはちょっと、はい、ここから来るんでまたびっくりしましたね。辛いですね。おっと、持ち上げましたね。おっ、あー、ショルダーショルダー。おー、厳しいですね。いい技出しますね。なかなか入った。おっと、10分経過しましたよ。おー、さあ10分、10分経過いたしました。さあ、白熱してきましたね。そうですね。セット、あの、ハッセさん、マサ斎藤にも憧れてますからね。セットはすごい好きなマサっていう、こだわりのある技ですね。これ、ぜひトップロックやってほしいですね。あー、そう、見たいですね。それ、死んじゃいますね、もらったら。あと今、ちょっと、はい、今もしかしたらランマーさん、はい、大物をやったんじゃないですか。マジっすか。ちょっとここ一瞬で見えなかったんですけども、はい、あー、ドテンパラに厳しい一撃。ドテンパラでやることないじゃない。いや、これ息できないですよ。ハズリですね。いやー、ヒールですね。ヒールですね。さあ、上げて、あー、垂直落下のブレンドさん出ました。ジャック入れて、あ、出ました。え、死んで、ナンバーちゃん、決まった、決まった。さあ、どうか。今ちょっとおかしいですね。ちょっと微妙な、微妙なことでした。向こうもちょっと高く見えなかったんで上がってたかもしれないですね。びっくりしました今。いや、決まってしまうところでした。ジャック・ギロチ見れましたね。いや、あれがジャック・ギロチ。よかったです、よかったです。決まったっぽいです。ちょっと、故障した。逃げた。あー、6発目。さあ、もうもはや打撃はドロップキックしか知らないです。すごい、すごい。あーと、さあ、ジャーマンさんね、非常にフィニッシュ、フィニッシュですね、ジャーマン。あの、あずさわで、あー、厳しい、厳しい。やっと、おーっと、ミルキック。さあ、もう入り乱れて、もう入り乱れてですね。はい。あー、裏側スキル、ちょっと危なかったですね、今。いや、あの、逆方向に回転しちゃったんで、実は危ないですね。危ないですね。いやー、ドラゴンスクリューは、あの、相手のあれに合わせて逃げないと、はい、ぶっ壊れちゃいますから、危ないですよ。
大丈夫でしょうか。いやー膝危ないですね。ちょっとハチ選手を抑えてますから気になりますね。木本選手が落ちましたか。場外場外お気をつけください。さあ場外お気をつけください。若い子に抱きつかないでください。ちょっとじゃあリリーさんぐらい間違えました。それ間違えました。いいですか。はい、ごめんなさい、間違えました。おっとさあ2人ともちょっとダメージここ深くなってきてますね。10分超えてきてますからね。もうあー強烈強烈先生まだ中盤に差し掛かっても強烈厳しい。あーあーあーさあ打ち合ってますね。ただハチちょっと膝を今聞いてるの痛めた膝で蹴ってきますね。根性ありますね。ハチ選手すごいですね。おっとお今日の選手は今日の選手はおっと子供ね、おめでいや、ひどいですね。ひどいですね。ひどいですね。さあ、二人ですね。ここ二人でやってきます。気持ち筋をペアに乗ってもらったんですよね。いやー、ハセちゃん、足ちょっと力入ってないんで心配ですね。大丈夫でしょうか。さっきのドラマスケちょっと危ないですね。おっと、お前行けよとは言うばかりですか。お、気持ち選手。気持ち選手、来ますかね。おっと、回転系ですね、今の。今のはちょっと浅かったですね。はい、あの頭の上かすっちゃった感じ。なるほど、ダメージ少ないですね。はい、おっと、あー、落ちました。カズマ落ちました。当たっちゃいましたね。はい、当たっちゃいました。木本選手はカズマ出た頃だったと思うんですけど、はい、おっと、あーっと、いやー厳しいですね。厳しい攻撃ですね。はい、おっと、さあこれはここでカナダ選手、おっといいですね、若い攻防。そうですね、はい、さあまたださあ7つ目ですよ。もうあれですね、あの、はい、打撃のボタンを押したら、はい、ドロップキックが出るスコース選手ですね。ドロップキックしか出ないみたいな。あ、3つ目ですよ。そうですね、どのレバーを入れてどのレバーを入れて打撃をしてもドロップキックしか出ないんですね。これ私出発目ですから。ありますよ。まだ出しますね。これはもうここまで来たら出しましょう。そうですね。あら、あーっと、バックドバルドのホールドですね。どうか、あー、惜しいですね。木本選手はもう得意技でもありますから。タロップ、はい、まもなく15分経過ですよ。さあ15分経過。木本決めろ。さあ厳しい、決めろ。さあお互いに厳しい展開になってきました。ボディースラムから、さあこれはおっと、ラムさんが面白くなってきましたね。さあ木本選手フィニッシャーがマットスプラッシュ決まったんでしょう。15分7秒。木本選手の勝利です。いやまさかの、いやでも距離で言うとそんなに多分変わらないとは思うんですけども。そうですね、まだ、実際距離そこまでした木本選手が大金星といったんじゃないでしょうか。バックスプラッシュ綺麗に決まりましたね。さあランバー選手自分が決めたみたいな感じがしますね。楽しいですね。ランバーさんじゃないですよ。決めたらランバーじゃないですよ。何やってるんですか。お腹から食べてください。あ、ランバー選手が決めたみたいな風に出してましたけど、お客さんに一番の声させてください。あ、今回復しましたね。やっぱり残るんですね。残りますね。さあ、木本選手マットスラッシュ鮮やかな勝利でした。そうですね。ハチ選手もちょっと膝心配ですね。そうですね、いや、なかなかランバーさんとここまで絡むってなかなかない試合だったんですけど。そうですね、はい、白熱した試合になったのではないでしょうか。でも相手の音でしたね。いや、そうですね、はい、ギョイティはちょっとしか映らなかったですね。そうですね、お互いでした。私は引き上げます、木本、ランバー選手に大きい拍手をお願いいたします。